はい、お風呂から帰ってまいりましたら、とっぷりとね、ちょっともうすぐ日が落ちてしまいそうな状況でございます。はい。いやー、じゃあね、焚き火をね、火をちょっとそろそろ入れていきますかっていう感じで、火を起こしていきたいなと思います。はーい。はいどうも三つサビとキャンプの道です。いやー、生焚き火久しぶりですね。いやー、やっぱりこれですよ、これ気持ちいい、あったかい。日が落ちてね、結構ね、まあ3月ぐらいですけど、3月も後半も4月になろうかと思いますけども、意外とやっぱり日が落ちると寒いですもんね。焚き火があったかい。よいしょ。癒されますね。やっぱりこう黙っちゃいますよ。いやK2 さん、復帰しましたね。いや皆様、お待たせいたしました。お待たせいたしましたっていうか、なんか違うな。全然。無事 K2 さんもね、復帰して、もう大変良かったです。本当に。ただまあ、なんかお仕事もちょっと忙しいみたいで、なんか不定期投稿しますみたいな感じみたいですけど、まあでも復活されて良かったです。なんでね、僕もちょっと、投稿頻度の方がまたちょっと元に戻るかもしれませんけれども、はい。でも今回こうちょっといろいろと、なんでしょう、毎日なるべく投稿しようと思って、はい、頑張ってやってみましたけれども、はい。いやでも毎日投稿するのも楽しかったです。すごい。ただちょっとこうやっぱり毎回ね、皆様からちょっとコメントをすごくいただけるんですよ。そのコメントにちょっとね、僕自身がちょっともうお返しができないのがすごくこうなかなかね、どんどんこう毎日動画をこうアップするとね、皆様からのコメントだけがこうどんどん溜まっていっちゃって、僕がちょっとお返しを追いつかないような状況になっちゃってて、すごいこう申し訳ないなっていうような状況なんですけども、コメント一つ一つ読んでおりますので、すいません、ぼちぼちですが、少しずつコメントの方をですね、お返しさせていただきたいと思っておりますので、ゆっくりと、気長にお待ちくださいませ。はい。皆様とね、本当にリスナーの皆さんとちょっとね、僕もコメントのやり取りがすごい楽しいんで、コメントのやり取りの方をやりたいんですけど、やっぱり投稿本数を増やすとどんどんこ
コメントの方がちょっと追いつかなくなってしまうっていうのがね、なかなか本当に申し訳ないなと思っているところでございます。すいません。なるべくね、そんな今はまだこうチャンネル登録者様ってそんなにこうね、K2 さんみたいにいっぱいいるわけじゃないんで、もうなるべくねコメントの方を返していきたいと思ってるんで、はい、できる限りやっていきたいと思います。すいません、遅れておりますいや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 、やっぱ生焚き火だな。生焚き火はやっぱりすごいな。はあ、やっぱりこの生焚き火は癒し効果が半端ない。たまらないですよね。楽しいね。はあ、今日はいつもだったら夜中出発することが多いんですよ。結構もう夜中の3時ぐらいとかから出発することが多いんです。渋滞にやっぱりねハマるのがすごい嫌なんで、もう朝方のうちに出発して、もうね6時7時8時ぐらいにもう現地に到着してっていうようなスタイルが一番いいんですけど、今回はちょっと時間の都合上ね、朝9時ぐらいに自分の家を出発して、でお昼12時ぐらいかな、に到着するみたいな、そんな感じだったんですけど、やっぱりねどうしてもこう渋滞とかにはまっちゃうと時間がやっぱり少ない風になっちゃいますよね、ゆっくりする時間が。だからなるべく夜中にね出発するように心がけてるんですけど、今回はちょっとそれができませんでした。はい。朝からねキャンプ場に来てゆっくりするっていうのがやっぱり一番いいなーって改めて思いましたよ。渋滞でねやっぱ
かなかつかないところがやっぱりカメラマンからもクレーム入りますんでやっぱり出発はね、夜中のうちから出発するべきだなっていうのを改めて感じましたよ。おかげでね、そうなんですよ。あんまりこうちゃんとしたご飯をね持ってこなかったというか、もうソロなんで、もう簡単にできるやつばっかりにしちゃったんでね、なんかちゃんとしたご飯を作ろうかなとかって思ったりもするんですけど、今日はもうおサボりご飯です。久しぶりでね、もう今日のメインはもう本当にこの焚き火です。ただ焚き火を見るだけでね、癒される。こうね、たまにはリセットタイムというか、こう頭の中をこう何も考えないでこう頭の中を空っぽにできる時間帯っていうか、そんな時間ですかね。いつも何にも考えてねえだろみたいなただ焚き火を見るっていうのだけでも最高ですよ。いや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 、最高。焚き火でね、こうなんかいろいろさ焼いたりしようと思ってたんですけどね、もう忘れちゃって相変わらず忘れちゃって、すいません。今日はもう焚き火だけです。おりゃ。あ、消えてしまう。
気が良くてよかった。星も綺麗に見えますよ。最高だな。いやー、久しぶりの焚き火に癒されております。ありがとうございました。三ツ矢ブートキャンプの道でした。